5号車森克行、川口、ハンデ20。ここは8番の黒川京介が1番人気です。対するは6番の笠木義孝。さあこの両選手どちらが前でレースをするのか、スタート後の位置取りに注目であります。スタートまで10秒前、9レースの発走でございます。5秒を切ります。スタートまで3秒前、第9レースの予選スタートしました。さあ最終班のスタート争い、インコースから桜井、5番の森が外を牽制しながら先手を取りました。ついていくのは笠木。さあ黒川の前から6番の笠木がレースを進める格好になりました。そして永田がいまして、8番の黒川は6番手あたりに位置しています。まずは前を攻めに行くのは5番の森克行であります。先頭高石、2番手に五十嵐、この1コーナーでは外から颯爽と森がまくり切った勢いで行くのか、さあどうか。2番の高石が抵抗しています。高石と森、インコースから五十嵐、五十嵐が突き抜ける、外から森克行が降りていきまして、ここで森が先頭に立っています。先頭森克行、2番手五十嵐の体勢、残りは4周回。3番手には2番の高石の内をついて6番の笠木義孝、8番の黒川京介でありますが、今7番の永田が完全に壁になっています。先頭森、2番手は五十嵐、その五十嵐を攻めに行くのは笠木義孝が3番手、残りは3周回であります。5番の森が主導権です。突き放していく森克行、アドバンテージは10メートル以上あります。さあ2番手、ここから1コース笠木義孝、どうか、入りきれない、外から永田のまくりが決まった。3、4コーナー3番手、さらには2番手の五十嵐を攻めに行く永田正恵であります。残りは2周回、終盤戦です。先頭森は抜けました。ご覧の大差をつけています。2番手五十嵐がキープしています。永田が、さあ五十嵐を捕まえた。3コーナーで永田が2番手に上がっています。笠木4番手、さらには黒川京介、完全に笠木に足止めを食らっています。残り1周ブルーブラックを通過しました。先頭森、2番手永田雅也、3番手五十嵐の並び、あとは3位争い、五十嵐に差を詰めていく笠木義孝。最終コーナーでは3番手五十嵐、外から笠木、大外から黒川、一滑りあってバッチキュース。2番3番手はどうか、勝ったのは森勝之。ここは森勝之制しました。 G1 の解説記念グランプリ初戦快勝。近況はスランプといえるレース内容でありましたが、今回は初日から幸先よく内容のある白星スタート。5番の森が先頭ゴール、今回乗り換わって臨んでいる森、2番手ゴールは永田、3番手ゴール五十嵐、以上9レースでした。第9レースの確定です。1着5番森克行、2着7番永田正也、3着3番五十嵐和夫、1着の森選手、競争タイム3.401、このレースで通算702勝目を挙げています。森選手、1着おめでとうございます。払い戻し金です。2連勝短式、5番7番12,710円、22番人気。2連勝複式、5番7番の組み合わせ6,630円、11番人気。3連勝短式、5番7番3番106,300円、100番人気。3連勝複式、3番5番7番の組み合わせ6,930円、14番人気。